おはようございます。牧場物語を続きでやっていきます。明日は雨。本日は2年目春の23日火曜日。雑貨屋さんは開いておりませんので、雑貨屋さん以外のことをしっかりやっていきましょう。そして毎回忘れてるけど、コロボックル君たちに小麦粉をあげるという日課があるんだから、常に小麦粉はストックしておきたいところで、毎日7個をあげてると減りが早いな。雑貨屋？エッチガーの種を入荷しました。え、ちょ待って、なぜイチゴの種入荷したの？教えてよ。ちょっと気になる。出荷数が多分影響してるのでは。600、680、780、ん？いや、900個ぐらいだよな。1000個とかそういう切りのいい数字じゃない。一瞬、カブ、ジャガイモ、キュウリの合計が1000個いったからかなとか思ったけど。あ、違うか、これ。全部100にいったから？でもキャベツ入ってないけどいいのか。あ、キャベツってもしかして含まれないのか、これ。あー。ということは夏の作物も玉ねぎを100個出荷できればカボチャの種買えるようになるかもしれない？おー。あ、そうだとしたら結構優しいかもしれない。キャベツとか、その、ホアンさんの店で買えるのも含めて、100個以上出荷必要だと思ってたから。なるほどね。それはいいことを知った。おめでたいね。ありがとうなの。いちごの種がこのタイミングで買えるようになるか。来年、3年目の春に備えて買っておきたいなぁというともうちょっとあるな。どうしよっかなこれ。アクア、収穫にだいぶ困っているよ。よいしょ。おちょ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 。しかし火曜日なので今日はお休みなんですよね。種も微妙に足りないし。来月の夏までに備えておきたいお金がまだ足らんのだよな。来年春になってから買うでもいいかな。いや、もし、この2年目の間に、何か、ビニールハウス的なものを建てることができたとしたら、それによって、年中、特別な種が、特別な種というか、どの季節の種も買えるようになるとか、そういう風になるかもしれないですから、希望を持って、やっていきましょう。というか、春の1日になった瞬間に、春の種が負けなきゃいけないわけではないですからね。お迎え。とりあえずは、心を落ち着けて、3日の、餌やりをしっかりと。おむはやし。そして、オムレッツ。これで、OK だね。なぜか鶏小屋の放牧は忘れないのに、牛小屋の放牧忘れちゃうんだよな。いってらっしゃーい。待ちかねていたね。春の種残りは？株が7個しかないんだな。じゃあとりあえずこれをお手伝いして、さっさと撒いてしまおうかな。よいしょ。収穫はまだまだ回数をこなしていないからあれだけど、水やりはだいぶ、みんなでやってるのもあって、早く終わるようになった感じがあるね。さあ、牛乳はコーヒー牛乳だけ出しといて、普通の牛乳はお料理で使うかもしれないので取っておきましょう。で、お料理の使用頻度を考えると、お馬さんの、お馬さんじゃないや、牛さんの種を、ねえ、使って、ミルクレープか、キリマンジャロどちらかを妊娠させるとしたら、ミルクレープの方かな。
ということになりそうですね。さあ、今日何やろっかな。まだまだお金が入ってくれば稼ぎは入るはずよ。今日この出荷で、出荷というかザクが持って行ってくれる分でどれぐらいお金が入るのかを見たいところだな。1万に届けばいいか。で、パイナップルの種の買い足し、夏のスタートダッシュのためのパイナップルの種の買い足しもちょっとね、もうちょっとやっておきたいので、それを差し引いて残ったお金がキンキン、今後今すぐ自由に使えるお金ということになるな。おりやれねえ。タケノコ全然拾ってねえな。タケノコさん、本当はこのタケノコとかちゃんと拾っていった方が序盤のお金の少ない時期は助かるんですけどね。なんか意外と牧場仕事の方に夢中になって忘れてしまうな。せっかく大馬さんがいるんだからしっかりと乗って山へ行ってってやりたいところですけど。ん？イベント？どうした、ブランド？なんだそのポーズ。今までそのポーズしてたか。かなり疑問を感じている。いもっか。忙しい。どうした？アバンギャルドでギルティでフリーダムと聞いて連想するものは何だ？アバンギャルドがちょっと聞いたことはあるんだけど、どういう意味だったかがパッと思い出せない。アバンギャルドでギルティでフリーダム？ギルティは罪深いでしょ？フリーダムは自由？罪深くて自由でアバンギャルドなもの？なんだろう。全然出てこねえ。やはり、なんでもない。それは誰かからの入れ知恵かなんかなのか。そういう依頼があった。だがインスピレーションがわかない。そりゃわかねえよ。誰がそんな注文してんだ。何か取っかかりが必要だった。それで質問したというだけだ。思いつかないならそれでいい。猫とか。鎖。いや、鎖はちょっと違うな。だって、フリーダムな感じしないもん。もっと束縛的な感じがするもん、鎖は。猫かな。ちょっと、ありきたりだけど。猫、君は面白い着眼点を持っているな。そうかな。しかし、不思議と納得のいく回答だ。ふん。鎖と猫、解き放たれる。鎖も結局、要素として使うんですね。なんか心の中を読まれた気がする。ひらめいた！これで行く。鎖と猫？確かにアバンギャルドな匂いがするな。意味わかってないけど。インスピレーションを得るにはきっかけが必要。まあね。きっかけなく突然インスピレーションが湧いてくることもあると思うけど。あ、そういうことね。その事前準備的な問題か。そのふとした時にやってくるインスピレーション、そのふとした瞬間を作り出すきっかけっていうのはもっと前の方にあるってことだな。自然に触れること、食事をとること、人との会話、日頃行っていないことほど良い。君に目をつけた。それは遠回しに俺とは普段話してないよねっていうことを言いたいのかね。無意味な会話は好まないが、全ての会話が無意味だなどというつもりはない。おお。なんでちょっと方はあからめてはないか。気のせいか。俺がアバンギャルドな感情を君に抱いているから頬を染めているように見えたのか。有益だったということだ。キラキラしてるもん。それは頬をあからめてるように見えちゃうじゃない。材料に取りかかる。しばらく声をかけないでくれ。ブランドン君、なんか意外と普通の人だな。普通の人って言ったら怒られるか。ブランドン君に、芸術家肌なんやでって。しかしなんか、まあ、感性は独特なのかもしれないが、ちょっと共感できそうな部分もあるな。いや、さすがに芸術家的なキャラクターが、私はこの人を1ミリも理解できないっていう人は、ちょっと NG になりそうだしな。全く共感できない人を、ねえ、キャラクターとして立たせるって、それはそれで難しいだろうし。それは仕方がないね。雑貨屋さん空いてないんだよな。多分、カレンともう少し仲良くなるか、カレンのご家族と、なんかもう、ズブズブに仲良くならない限りは、この火曜日に雑貨屋に入るというのは無理なんでしょうな。
しかし逆にものすごく仲良くなったら、このお休みの日に雑貨屋に入って買い物とかできるのかな。なんかそれできたらちょっといいなという気もするな。それ目当てで仲良くなるっていうのはちょっと嫌だけど。ああ、そして思い出した。俺はちょっとこのお金が貯まったら何に使おうかなっていうのを眺めるためにゴッツさんのうち訪ねようとしたんだ。そしたらブランドン君のイベントが発生していたんだ。そうだ、お風呂もあったな。お風呂作ったらその後に来るのかな。いや、仮にビニールハウス的な施設があるとしたらお風呂の後なのかなと思ったんですが。畑レベル2。やっぱこの辺出荷数とかが関係してるのかな。この畑レベル2の提案も突然来たしな。一応資材石材的には、ああ、お風呂は作れないな。石材意外と足りてない。鶏うさぎ小屋の増築もやりたいところ。わあ、動物小屋すら足りないのか。まあ動物小屋は今全然数余ってるからね、飼える動物の上限が余ってるので今すぐ必要ではないけど。お風呂ね。なんかこのほどほどに1万2万くらいで提供されているものの中で、なんか今すぐ取り掛かったらすごくお得みたいな感じのは見当たらないな。あれ、もしかしてコロボックル君たち帰っちゃった。いや、まだ帰ってへんやろ。ということでお仕事お願いするよ。どうだいコロボックル君たち、いるかい。いた。ちょっと待って、画面を一瞬切り替えるよ。さっと切り替える。そうするとどうだい。お、あんなところに僕たちの仕事があるのって動き出しましたね。出荷したもの持っていくぜ。おーい、あ、すげえ、17,000。おー、イベント直前で、ちょっと、あれか、溜まってた分もあるけど、一気に来ましたね。これはなんだかんだ1日稼いだ額の最高値を更新したことになるのか。お、そしてコロボックル君たちなかなかいいですね。明日も頑張ってね。ちなみに動画を撮る前に確認したんですが、コロボックル君たちのお仕事依頼の日数はちゃんと1日ずらすことに成功しているので、このシェフネンたちのチームが先に終わった後、ボルドーたちのチームは1日余っているのでその日仕事をしてくれます。で、ボルドーたちのチームが仕事をしている間にシェフネンさんたちのチームが、お家に待機している頃だと思うので、その時に話しかけに行けば、明日から仕事しますねっていう風に、ちょうど飽きなくお仕事を依頼し続けることができる完璧なシフト制を組むことに成功しました。今後はそのようにコロボックル君たちにお仕事をお願いしていくという流れになると思います。あとはこのやりかけだった畑の耕しもちょっとずつやっておかないとな。あと7日間あるのでそんなに焦る必要はないけど、ほらー、モグラ叩きのゲームは知ってるんですけど、このあえて自分でやるとこの罪悪感を感じるな。生きている動物やで。よいしょ。さ、今日はこのくらいかな。体力も最大まで回復してくれるわけではないし、あまり体力を切り詰めて使いすぎると良くないよねということで今日は寝ます。おはようございます。いいね、14,000、いい額だ。で、今日は雨。雨だからコロボックル君たちは全くお仕事しないですけど。で、連チャンで雨か。まあ、より効率を重視するのであれば、こういう次の日が雨っていうタイミングにはコロボックル君たちにお仕事を依頼しないというのもいいんですけど。そこまで考えてやるのはめんどくさいと。
ナッピー。というかね、この、何もお仕事なくても、牧場には来てくれた方が、毎日のようにこの、プレゼントをすることができるので、ありがたいんですよね。グリーディーくん。あとは直角だけ？よし、全員やりたな。株は明日かな？収穫があることでしょう。今日は放牧できないな。さっさっさ。ブラッシング。というか2万か。2万までいったら、ちょっと何かにお金を使ってもいいかなという気がしちゃうな。2万。あ、でもな、悩ましいところ。最低27袋、パイナップルの種を買っておきたいんですよ。そしたらここが、4と5で1列あたりが9袋。で、2、3と、合計27袋分あれば、今のちょうど倍になるんですよね、畑の面数が。で、その大きさの分の、半分がパイナップル畑になると。そういう計画でいるので、そのぐらいの数を確保しておきたいところ。これでいっかな。あとは、フライに乗って、I can fly。牧場物語はな、あんまりそのファンシー要素がないですからね。もしかして、この先、牧場物語にペガサスが出てくるとかあるのかなとか一瞬思ったけど、ないですね。それをやるんだったら、ルーンファクトリーか、のび太の牧場物語にやってもらった方がいいですね。のび太の牧場物語な、唐突に話は変わりますけど、体験版だけはやったんですよね。普通にやりて、買いたいと思ってるけど、ただ、この任天堂スイッチで発売されたルーンファクトリー4を買ったままやってないので、結局ねえ、やりたいと思っていても他のやりたいゲームを優先したら結局やらねえだろうという感じになりそうなので、のび太の牧場物語に関しては今保留中なんです。さっさのさっさー。牧場物語をシリーズまたいで何本も並列してやるってなかなか大変ですよね。やっぱ牧場物語だけが大好きっていう人はそういう遊び方をしてる人も中にはいるんでしょうけど、難しいところだな。牧場物語をやっている時だけ時間の進まない部屋とかあったらいいのにな。そしたらな、そこでよし今日は牧場物語を25時間やるぞみたいな風にやってたんまり楽しめるのにな。ちょっとね、ゲームをやっている時だけ時間の進まない部屋とかあったらいいのにって思ったんですけど、その縛りだと、なんか本当に、外に出てきた時が虚しそうという気がするんですよね。もうありとあらゆるゲームをやり尽くして、ふう、満足したって言って出てきたら、現実に戻されて、時間は1秒たりとも進んでいないってな。なんというか、この、心の癒しというか、いいこと悪いことを全てを含めた上で、そのうちのいいことがゲームなんだっていう、生活のスタイルのうち、その現実の進む時間の、全部が嫌なことで追い尽くされてしまうんじゃないかみたいな、そういう錯覚をしそうで怖いな、とも思う。でも牧場物語はな、時間かかるけど、いっぱいやりたいから、時間の進まない部屋が欲しいな。とかいうわけのわからないことを言っていないで、パイナップルの種を買っておくよ。さあ、入りきらない分送ってもらって、これで27袋。夏の準備は万端だな。欲を言えば、雑貨屋で夏の種が買えたらいいんですが、春のうちは買えません。去年の余っているトマトとか、トウモロコシの種をまいておけばいいでしょう。ただちょっとラインナップは見ておくよ。ついでにお話をしてちょっと仲良くなっておく。
らしくなってきたと思ったけど。いちごの種、150なんだな。連作。さすがに今から巻いても、一回収穫できればいいかなという程度だと思いますし、せっかく連作の作物で、それをやるというのはちょっともったいないので、今からは巻きませんが、ちょっと買っておこうかな。連作なので、一列分ぐらいは最低あればいいかなということかな。まあ、10袋買っておきましょうか。まあ、ちょっと痛めの出費だけど、まあ、先行投資という形で使っておきましょう。コロボックル君たちにお手伝いしてもらってるおかげでだいぶスムーズにいってますけど、このね、夏、その各季節に対応した作物を決められた数だけ出荷するって、一人でやろうと思うとすごい大変なので、いちごの種って結構憧れなんですよね。このちゃんと頑張った証みたいな感じがするのがいいな。そして雨降ってると意外と何やるか迷うな。ちょっと疲労は溜まっちゃうけど畑の拡張でもやろうかな。せっかくコロボックル君たちになお仕事をお願いして時間が多めに取れるのに、お前がやりたいこととは何だというのに、いざ改めて考え直すと思いつかねえ。困ったもんだな。この微妙な時間の有効活用ができないところが、この牧場物語、ビギナーであるところを感じてしまうな。ただ、始めたての人は、全然問題ないんですけどね。ただ、10年以上牧場物語シリーズに触れているものがこれではどうなのかというのを自問自答しただけで。さっさっさー。やり始めてね、こういうのに、こういうのを考えて、どうしたらいいかなって悩んでるのが楽しいんですよね。さっさー。あとこういう単純な作業って何も考えずにできますからね、なんか。うわあ、ザクー、すごいタイミングで話が来ないでくれ。このモーションを途中でやめてため状態が継続されるの怖いな。よいしょよいしょ。さあ、そう、何も考えずにできるからこういう単純な仕事は結構ぼーっとやってても進んでくれるというのがいいね。お、これで出来上がりかな、畑。いいですね。これに確認しておきましょうか。おお。あ、なかなかいいんじゃないか？なかなかいいというか、広すぎるな、畑、こうやって見ると。全体の6割近く使ってんのか？もっとぎゅうぎゅうに詰めたら6割というか半分ぐらいなんだろうけど。いや、それにしても多いな。まあ、これだけの量一人ではさすがに厳しいな。コロボックル君の手伝い前提ですね、これは。はぁ、でもこれで下半分が全部パイナップルになる？いや、夢が広がるな、これ。パイナップル1個の出荷額は 500G だったかな？だったと思いますので、1個 500G で、袋1つにつき9個収穫できる。なんか、小学校の数学の問題、小学校じゃない、中学校の数学の問題みたいになった。牧場物語の夏に植える作物、パイナップルは、1個500ゴールドで出荷することができます。種の袋は、一袋あたり1000ゴールドで、一袋で、9個収穫できる種をまくことができます。さあ、このパイナップルの種を27袋買ったら、1回の収穫で、いくらの収入が得られるでしょうか？みたいな。ちょっとそういう問題を作るとしたら、ちょっと今の文章は説明が下手くそすぎるという感じがするけど。でも実際どれぐらい？一袋あたり4500の利益が出るとしたら、かける27ですよね。一回の収穫で
なかなかすごいことになるのでは？ちょっと待って。それを考える前に、牛のお世話ちゃんと今日やったっけ？やったよな。大丈夫かな？このハートの上限に差があるのは何なんだろう？わからん。ま、大丈夫でしょう。というか今日取った分の流儀はもうあげたんだったな。ぼんやりやってるとその辺忘れちゃうところが、怖いけど。終始一覧、ちょっと見てみようかな。こんな風に確認できるんですよね。ただ個人的には江戸っ子だねとか出てくれたら嬉しかったけど。今時言わないのか、江戸っ子だねみたいなのは。日ごとの収支。今のところ合計するとマイナスの方が勝ってますね。日ごとは何日間隔なんだ？ 1 日から？ああ、一応季節単位で見えてんのかな？だから春で、春の月の中で今までのを確認するとこんな感じか。季節単位だとこれまでのやつってことですね。春。で、これが今の状態の春か、一番上が。で、去年の夏がプラス5000。で、去年の秋がプラス8000。めっちゃ使ってんな、そうやってみると。あ、でも稼いだ額もなかなかあるな。お、1年目。24000稼いだのか。で、2年目は、今の状態のが、今の春の24日間分しか換算されてないので、マイナス14000になってますが、どれぐらいプラスにできるかな。楽しみですね。といったところで、今回はここまでですね。さあ、だいぶ夏に向けての準備も進みましたがね、パイナップルの種買い足して、畑の拡張、ここまでは OK。で、お金、今1万まであるので、なんかやっとこうかな。いや、夏の種を買える分を残しておかないといけないんだな。じゃあとりあえず春はこのまま、ねえ、流れのまま進めていくという方向でよろしいですかな。牛の種を買うのは夏の作物の種を十分に買い終わった後かな。あとは、そうか、コロボックル君のお給料の小麦粉をまた買い足さないといけないから、それもあるのか。そうですね。ちょっと春の間は、あと6日しかありませんが、お金を使う余裕はなさそうですので、夏に向けての貯金を今後も継続していくという感じになるでしょう。はい。では今回はここまでです。ありがとうございました。